福江川福江川は、五島列島の福江島東部を東へ流れ、五島などへ注ぐに級河川である。流域はすべて、長崎県五島市に属する。五島市の中心地たる福江の町並みを横断する重要な川で、本流に二つのダムがある。上流域は一里川とも呼ばれる。福江島では一の川、ワニ川に次ぐ三番目の規模を持つ。 福江の北西にある笹岳の南側斜面を水源とする。源流部は急斜面で、標高100メートルほどまで一気に流れ下る。源流の流れが集まる地点には昭和44年に、うち、闇ダムが作られた。うち、闇ダムから流れてた川は、福江東東部の溶岩大地を南へ流れる。中流の吉田町には、昭和50年に福江ダムが作られた。福江ダムを過ぎると、 南西の沖縄島山方面から高野巣川と無田川が合流し、その後は南東にある鬼岳の山裾に沿って流れを北東へ変える。下流両岸には福園の町並みが広がり、川は町中を緩やかに蛇行しながら東へ流れる。左岸は主に住宅地、右岸は館長、高校、石田町などがある。川口近くの職人町で後の川が合流し、 五島灘に面した福江港内に注ぐ。S 字ダ港があるなどで豪雨の際に氾濫しやすく、下流の福江は昭和38年、昭和42年など、しばしば水害にあってきた。福江ダムが建設された他にも、昭和39年から河川改修が繰り返し実施されている。福江ダム、ありがとうございます。